ここでは累乗の計算について説明していきます。じゃあまず累乗っていうのが何かっていうことからちょっと話しましょう。で、例えば 5×5×5 っていう計算があったとします。で、これ3つぐらいだったらいいんですけど、これがまあ10個とか、まあ、20個とか続くと、これ書くだけでちょっと大変ですよね。でも同じものを書けるっていうのは結構よく出てくることです。なので同じもの同士を書けた時には別の表し方をしましょうっていう決まりができました。これが累乗っていうことですね。なので5のが3つ書けてある時にはどうやって表すかっていうと、5の右上にちっちゃく書けられる数、これ3つあるので3っていうのをちっちゃく書いてあげるということになりました。で、このちっちゃい数を指数っていうふうに言います。で、これはどうやって読むかっていうと5の3乗っていうふうに読むんですね。で、こういうふうに3乗とか、例えば 5×5 であれば5の2乗ですよね。こういうふうに指数を使って表す方法を累乗っていうふうに言うんです。ここではしっかり累乗が計算できるように練習をしていきましょう。じゃあまず1番マイナス1の3乗ですね。で、ちょっと丁寧にこれを考えてみます。マイナス1の3乗っていうのはマイナス1かけマイナス1かけマイナス1のことです。なのでマイナスが3つあるので答えの符号はマイナスです。そして 1×1×1 なので、ここは1ですね。大丈夫ですか？じゃあ2番。で、2番と1番。これ同じように見えるかもしれないんですけど、少し意味が違います。このマイナス1の3乗っていうのは、この括弧をした部分に3乗がついているので、マイナス1が3つあるっていうことです。じゃあ2番はどういうことかっていうと、この8の2乗にマイナスがついてるっていう意味になります。なのでこういうことですね。式で書くと。大丈夫ですか？なのでここはマイナスの64になります。つまりこれとの違いをしっかり理解しておきましょう。これはマイナス8かけマイナス8のことなので、これは答えはプラスの64になりますよね。累乗の計算しっかりできるように身につけておきましょう。